な、見てみて」とキキが声を上げた。彼の目は輝いていて、目の前に広がる桜の木々に心を奪われているよう。ほら、花びらが舞ってるよ。キキ、そんなに大声を出すなよ。静かにしないと人間に見つかるよ。と少し年上の猫、ノアが注意を促します。ノアの声にはいつも冷静で大人の雰囲気が漂っていて、その目には優しさが宿っています。キキはノアの言葉にうなずきながらも無邪気な笑顔を浮かべていて、彼はいつも新しい冒険を求め、今日は特に桜の花びらが地面に降り積もる様子を見て心が躍っています。ほら、みんなで花びらを浴びよう。キキが言いながら周りの仲間たちを誘います。ミルク、トム、そしてクルミが彼の後に続いて、彼らは桜の木の下で一緒に遊び始めました。花びらが舞う中でキャッキャと笑い合いながら、彼らは幸せを感じています。キキ、見て、花びらが風に乗って舞ってる。ミルクの視線の方向にキキは目を向け、花びらが空を舞う様子はまるで彼らの心の中の自由を象徴しているかのようです。この森には私たちの心の中の夢が詰まってるんだ。だからこんなに楽しいんだよ。キキが声を弾ませます。彼の言葉に猫たちの心が共鳴し、彼らはますます楽しさを増していくのです。日が西に傾き、森の中に影が伸び始めます。森の出口に向かう途中、キキはふと立ち止まり、ねえノア、どうして私たちはこの森に集まるんだろう。ノアは少し考え込み、やがて静かに答えます。自由だからだよ。そして私たちが大好きな場所でから。その言葉はキキにとって深い意味を持つもので、自由という言葉は彼にとってただの響きではなく、心の奥底に溜めている原動力。彼はこの森で仲間たちと遊ぶことができることに心から感謝します。じゃあ明日も遊びに来ようとキキは笑顔を見せ、仲間たちもそれに続き森の出口へと向かって歩き出します。私たちはいつでも集まるよ。どんな時でも一緒。夢のような猫の森は彼らにとってただの遊び場ではなく、絆の象徴でもあるのです。彼らはそれぞれの家に帰る途中、心の中は新しい希望で嬉しくなります。猫の森はいつも彼らを待っていて、彼らは自由を感じ、仲間との絆を深めていきます。